こんにちは皆さん。じゃあ失礼。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフィルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そして水中に関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライ・ラマ法王より幸せな世界の構築についての講演を行い、ダライ・ラマ法王マハラシュトラ州の救援救済活動を支援。米国、中国によるチベット、東トルキスタン、香港での人権侵害に懸念を表明。チベットの4つの団体がスイスの国際オリンピック委員会を提訴。ロシア最大の検索エンジン、ヤンデックス、テロトルコ連邦チェを本社に招き。今週水曜日、アクション・フォー・ハピネスが主催する創設10周年記念のバーチャルイベントで、ダライ・ラマ法王がより幸せな世界の構築というテーマで講演を行いました。どうすれば心が温かくなるのかという質問に対して、人間は生まれた時から心が温かくて人を大切にする能力を備えています。問題は物質主義的な目標を移行する既存の教育システムであり、これを改革する必要がありますと法王は述べました。ダライ・ラマ法王はインドのマハラシュトラ州で発生した洪水被害に対して救援救助活動への支援を表明しました。法王はマハラシュトラ州のウタブ・バラサヘプ・タークレ州長に宛てた追悼文の中で、洪水によって失われた人命と多くの人たちが直面している苦しみに同情の意を表しました。さらに法王は救援救助活動のためにダライ・ラマトラストから寄付を行いました。米国政府報道官のネットプライス氏が発表したプレスリリースによりますと、米国の国務副長官であるウィンディ・ルース・シャーマン氏は先週日曜日から2日間の日程で中国を訪問した際、中国がチベット、東トルキスタン、香港で人権を侵害していることに懸念を表しました。この懸念は大津氏国務委員金外交部長をはじめとする中国政府高官らとの会談中に表明されました。シへのペンパスリン出席大臣は米国国務副長官が表明した懸念を歓迎しました。米国のウィンディ・シャーマン国務副長官が中国の外務大臣に対しては、現在進行中のチベットでの虐待に関する懸念を表したことを心強く思います。中国政府がその声に耳を傾け、60年にわたるチベット人の抑圧と苦しみに終止符を打つことを願ってますとツイートしてます。スイスに拠点を置く4つのチベット人協会は、北京冬季オリンピック大会の需要をめぐって OECD ガイドラインに違反したとして、ベルンのスイス国家連結事務所に国際オリンピック委員会を提訴しました。さらに OECD 多国籍吉祥ガイドラインは、国際オリンピック委員会のような多国籍吉祥に対しては国際的に認められた人権を尊重し、2022年の北京オリンピックのような活動に対して人権に関する精査を行うことを義務付けています。しかし国際オリンピック委員会は中国による広範な人権侵害が懸念されていることにもかかわらず、人権団体からの人権に関する精査の実施要請を断固として無視しています。スイスに拠点を置く4つのチベット人協会は、すなわちスイスチベット友好協会、ヨーロッパチベット青年協会、スイスリヒテンシュタインチベット人コミュニティ、そして
スイスチベット女性総指揮です。来年開催される北京冬季オリンピックに対する世界的な反発に伴い、超党派で両院合同の中国に関する議会執行委員会の議長であるジェフ・マークレ上院議員とジム・マーク・ガバン下院議員は、国際オリンピック委員会のトーマス・バハ会長に宛てた書簡を発表し、開催国政府がひどい人権侵害をやめない場合は、2022年の北京冬季オリンピックを延期し、開催投資を変更するよう求めました。先週の土曜日に発表された書簡には、人道に対する大量虐殺、そして罪を犯している政府の国ではいかなるオリンピックも開催されるべきではないと書かれています。この書簡にはマルコ・ルビオ上院議員とクリストファー・スミス下院議員が参加しており、両委員長はともに元米国議会中国委員会委員長です。ヤンデックスの知的財産部門は先週水曜日、チベット事務所モスコのトゥルコ連邦チェ名誉大王をヤンデックス本社に招き、ヤンデックスが提供しているオンラインサービスの一つであるヤンデックス全の改善について相談を受けました。ヤンデックス社はロシア最大のテクノロジー企業であり、ロシア最大のインターネット上の検索エンジンです。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございます。良い週末をお過ごしください。